インドネシアアチェの皆さん、お元気でしょうか。アパカバ合ってない。今仙台市一番町にいます。アートインクルージョンというですね、障害のある人たちがアートを仕事にする福祉サービス事業所です。私たちは今から11年前に大きな地震を体験しました。あの日どうでした、みちかさん。大変でした。大変。さいこさんは。大変でしたよ。ね、とっても大変でした。ただその後ね、私たちはあの地震や津波から学びました。どんな防災や減災をしてますか、タカピーさん。タカピーさん。何もしてないって、もうダメじゃないですかね。なんかさいこさん、防災や減災に向けた取り組みしてますか？あ、してない。してない。してない。ねえ、みさこさんは？あんまりしてない。ということでね、津波地震から11年経ってみんなの気がちょっと緩んでるんじゃないかな。ここアートインクルージョンではですね、実は、防災減災のためにですね、非常連絡網を作っています。震度5以上の地震が来ると、皆さんの安否確認、LINE とか電話、メール、そしてそれらがつながらない人にはですね、直接お伺いするなどして安否確認をする。その他このアートインクルージョンの中には、何日かね、過ごせるように食料などを備えております。そして年に2回防災訓練も行っていますね。はい。どんなことをしてます？地震が来ましたよって言ってみんなで逃げる訓練ね、してますよね。はいね、そんな取り組みをしているアートインクルージョンですが、こうしてですね、あの日から11年が経とうとしていますが、そんなね、長い年月が経ってもインドネシアの皆さん、日本の我々のことを考えてくれています。本当にありがとうございます。テレバカシ。分かってるね。私たちこうして同じ津波やね、地震を体験した者たち、国際交流という形でお互いを思いやる、そういう日にこの日をしていきたいですね。一方でね、ロシア、ウクライナへの戦争が始まっています。尊い命がね、自然災害でも失われているのに、こうして人の手によっても失われていく、こうしたことがなくなるようにね、我々、多様性であるとか国際理解とかいろんな人の間の輪を作ってきていますね。ここアートインクルージョンでもインドネシアの人をはじめいろんな国の人を受け入れながら、いろんな人が、楽しく自分らしく生きていけるような場所をアートを使って行っています。この取り組みをね、これからも続けていきたいと考えています。インドネシアアチェの皆さん、これからもよろしくお願いします。それではさようなら。参拝順パラギ。参拝順番ヤギ。言えたね。また会いましょう。参拝順パラギ。私